ジャパン、日本のすごいニュースへようこそ。今回はトヨタの水素エンジン自動車炎上についてお話ししていきたいと思います。このチャンネルでもたびたび紹介していましたトヨタの水素エンジンカローラですが、なんと3月8日に行われたテスト走行中に車両火災を起こしてしまいました。水素エンジンカローラは3月18日と19日に開催された鈴鹿サーキットで行われるスーパー耐久レースに参加予定であり、これまでトヨタが走らせていた水素カローラは気体水素を用いていたことに対して、今回は液体水素カローラが初参戦となる予定で、大変な注目を浴びていたのですが、この度の火災を受けて車両の復旧が間に合わないとして耐久レースの出場を断念しました。世界初の技術を搭載した自動車なだけに、私も注目していたので非常に残念ではあります。人によってはやはり水素エンジンなんて無理なんだと感じた方もいらっしゃると思いますが、この度のニュースは実はそこまで悲観的になるものではないものでした。今回は水素エンジンカローラが火災を起こした原因と、なぜ悲観的になるニュースではないのか、そのあたりをお話ししていきたいと思います。このチャンネルでは世界に誇れる日本のすごいお話や EV などといった次世代産業におけるお話などをお届けしています。日本を応援したいという方は忘れないうちにチャンネル登録お願いします。では行きましょう。この度用いた液体水素カローラは、これまでに使用されていた高圧水素と比較して航続距離を大幅に伸ばすことができるとされています。高圧水素を用いたカローラは航続距離が短く、レース途中で何度も充填する必要がありました。エネルギー密度を数値で見ると、70メガパスカルの圧力の気体水素は1290Wh/L なのに対して、液体水素は2330Wh/L となるんです。ちなみにガソリンは9600Wh/L ほどなので、ガソリンの凄まじさを感じるところですね。そうは言っても内燃機関を残しつつカーボンニュートラルの達成を実現できる水素エンジンは世界からも注目されています。数年前まではトヨタだけが開発を進めており、他国からは実現不可能な技術なのに遊んでいると揶揄されるほどでしたが、2022年になると毎年大幅に性能を向上させてくるトヨタの水素エンジン自動車を見て、世界の見方も変わってきたようで、ヨーロッパや中国も水素エンジン車開発に動き出してきました。航続可能距離がガソリン車と比較して短くても EV とは異なり、数分で充電完了できることから、日常使いにおいては十分な航続距離を実現できるとされており、さらにトヨタが得意とするハイブリッドシステムを用いることにより、より長い航続距離を確保できることが見込まれています。そんな素晴らしい技術を開発中の液体水素カローラがなぜ炎上してしまったのでしょうか。原因は気体水素配管からの水素漏れにありました。つまり気体水素から液体水素に変えたことが原因ではなく、液体水素の気化器を通過して気体となった後の配管の問題だったんです。要は2年間スーパー耐久を走ってきた水素カローラと同じ構造の箇所で起きた問題であり、今まで見えてこなかった水素燃料の課題を発見することができたわけですね。精密機器では少ないテスト回数では発見できないトラブルもありますから、何度もテストを行うことの大切さを感じますね。ではなぜ気体水素配管から水素が漏れてしまったのでしょうか。その問題は振動にありました。車両振動によって気体水素配管の結合部が緩んでしまったというんです。さらに緩んだ配管の結合部のすぐそばに700度を超える排気管が設置されていたため、水素が加熱されてしまい引火したということです。水素が燃える条件は濃度は 4% 以上、温度は550度以上とのことで、その条件を満たしてしまった形です。ちなみにすでに市場に出ているトヨタの水素燃料電池自動車ミライであれば、エンジンが存在しないため550度を超えるような高温部分は存在せず、火災事故に至ることはありませんのでご安心ください。ただ気体水素配管の緩みの原因として、気体水素から液体水素に変えたことが原因ではないとしましたが、液体水素カローラ
はステンレス製の魔法瓶と万が一の爆発に備えたシールドを備えているので重量が重くなっており、車体にかかるエネルギー量が増したことで結合部の緩みにつながっている可能性も否定はできないということで、その部分も解析して対策する必要がありそうです。水素が漏れて引火してしまったと聞くと皆さん怖い印象を抱く方が多いかと思います。水素に火がつくと爆発する、そういったイメージがつきまといますね。しかし幸いなことにこの度の発火では大幅な炎症は避けられました。なぜなら水素が漏れた際に水素リークセンサーが正常に動作し、水素漏れを検知してわずか 0.1 秒後に水素の流出を遮断することに成功、大幅な炎症は避けられたということです。この水素リークセンサーは未来で使用されているものと同じですね。燃えないに越したことはありませんが、これが正常に働いたことは一つの評価ポイントかもしれません。ただエンジンルーム内にあるブレーキリザーバータンクのブレーキフルードに火が燃え移ってしまいました。ブレーキフルードとは自動車の油圧式ブレーキを作動させるために使用するオイルのことです。このオイルに引火してしまったものですから、沈下するのに時間がかかってしまい、エンジンルームへのダメージが大きくなりました。車両にはドライバー1人が乗っていましたが怪我はなく、安全機能で水素の供給が停止されたため大きな炎症がなかったことは不幸中の幸いでした。 EV のように発火後2秒ほどで車両全体が燃えるというリスクがないのは一つのメリットかもしれません。トヨタは今後配管の設計を見直すと発表しています。今回の火災の原因は2点でした。一つは配管結合部の緩みが発生したこと、もう一つは結合部周辺が高温となっていたことです。このため振動対策を施した配管結合と配管の配置場所と高温部分の配置場所の工夫などが考えられるかと思います。トヨタの佐藤浩二次期社長は課題を出すことがテストの目的で、大事なのは課題をどう次に生かすかということだ、改善の手を緩めることなく前に進んでいくということだと思います。液体水素がレーシングスピードで車に搭載されて走っているということ自体がそもそも世界で誰もまだやったことのない領域での仕事をしています。未来のモビリティ社会の選択肢を作るという気概を持ってやっているので、学びを生かして努力を継続していきたいとコメントしています。このコメントこそが全てなんですね。ガソリンも燃えますし、軽油も燃えます、リチウムイオンバッテリーも燃えます。だからこそテストを重ねて課題を洗い出すわけですね。今まで世の中に存在しなかったものを作っているんですから、何事もなく進むほど簡単な話ではありません。特に海外メーカーでは日本とではテスト回数はおろか、試作品の台数差にも大きな価値観の差が感じられます。例えばテスラのモデル S の開発における開発初期の試作品はたった15台です。一方でトヨタなどは万全を期すために200台以上を必要としています。今回の火災に関して豊田章男社長は2年間も出なかったトラブルについて、よくぞ課題を出してくれたと社内でポジティブに評価しているということです。すでに修理のめどはついていて、5月26日から28日にかけて行われる富士の耐久レースで液体水素カローラが登場する予定ということです。ものづくりに対する考え方、改善こそがトヨタの最大の武器ということを改めて知ることができるエピソードですね。メーカーが考えるべきことは、市場に出す前に全ての危険を排除して万全なものを世に送り出すことです。世に送り出して失敗が発覚したら改善していくという欧米型の考え方では、こと自動車においては永遠にユーザーから信頼は得られません。もちろん全てのトラブルを防ぐなんてことは不可能なことですが、最大限の努力をしているかどうか、そこが極めて重要なポイントなんです。失敗は成功のもとという言葉がありますが、今回のテスト走行での火災は必要な失敗でした。より安全でより素晴らしい車作りのために、丁寧な車作りと改善をしていただけるトヨタと、トヨタの作り出す自動車を応援していきたいと思います。
というわけでご視聴ありがとうございました。サブチャンネルジャパンさんのお話と合わせてこの動画のチャンネル登録、コメント、グッドマークお願いいたします。それが何よりのモチベーションになります。サブチャンネルではここでは扱えない話題やニュース、コメント返信などしておりますので、ぜひ見に来てください。ではまた次の動画もお楽しみに。バイバイ。